どうも、趣味はおじさん、心はお試し、市場 VTuber の掛け先ギャスです。本日はですね、これからベルーナドームで日本ハムファイターズ戦が行われるんですけれども、今ねちょっと出かける前に慌てて収録をしております。なんでかって言いますとね、ちょうどYouTube で交流戦の1カード目のスタメン発表のね、ナインを歌う動画が流れてきて、何の気なしに見たんですけれども、パッとね歌を聞いてみたら、あれ思ったより戦力いるくないと思って、改めてねちょっと交流戦最初のねスタメンを確認してみたんです。今ねこちらに出てるのが交流戦1カード目の3日目ですね。まあまあ交流戦3日目の中日戦の時のスタメンなんですけれども、なんか今よりやれる気がするみたいなスタメンになっております。でね、今西武ライオンズ借金25を超えてですね、5位まで 11.5 ゲーム差というところで、交流戦で借金を10増やして終えたんですけれども、なんだろう、この後予想される展開としては、まあ、西武戦を負けたところから A クラス脱落していくみたいな話にもなっていますけれども、ちょっと待てと。今ねスタメンがグロいとか、4番本山びっくりとか、4番陽川びっくりとか言われてましたけれども、もともとはねこういうようなラインナップになっておりましたと。ちょっと今すぐパッと打率とか出せないんですけれども、でですね、交流戦1カード目これでした。そして驚いたのがですね、気づいてしまった私、これ9人中交流戦で7人いなくなりました。今ね怪我人といえば、まあオリックスが怪我人いる中ようやってるとか、セリーグさんではね、ヤクルトも捕手足りないとか、 DeNA も怪我人相次いで大変って言われてますけれども、我が埼玉西武ライオンズもかなりやばいことになっていると。打てなくて2軍に降格したのはまあコルデロだけで、あとはもう平沼選手、殿崎選手ね帰ってきますけれども離脱しておりました。平沼選手も手首痛めて離脱しております。岸選手も今戻ってきておりますが、交流戦中は離脱しておりました。佐藤龍生選手は先日有効骨の骨折で一部切除の手術をしたばかりでございます。そして竹内夏樹選手もコロナで離脱をしておりました。今週からね戻ってくる予定なんですけれども、9人中7人がいなくなるっていうの想像つきますか？これソフトバンクでも無理ですよ。で、今宮選手とね甲斐選手とかの捕手とショート残して全部いなくなるんですから、これは西武に限らずねどこのチームもきついぞというところで、いやいや皆さんが思ってるほど西武に負けたらこのチーム終わりだよみたいな空気になるのは待ちなよと。実際はもうちょっとやれる集団なんだぞっていうのをね改めて私は確信いたしました。まあね、まだまだ復帰できない人もいっぱいいる中で大変なことには変わりないんですけれども、逆にね交流戦の最後の方のカードをみんなにグロいグロいって言われたね打線も出しておきますね。こんな感じです。もう見るからにラインナップが違います。逆にねこれ栗山さんが外野できる準備してなかったりとかしたらやばいところでしたね。はい、まあ奥村選手も支配下に上がってきて出てくれたというところでね、今後は松原選手もいますし、だいぶ状況変わってくるんじゃないかなというふうに思います。何がやばいっていう、何を伝えたかったかっていうと、こんなにね怪我人実はいるんですよっていう、ただただ弱いんじゃなくて怪我人が出てやばいですよっていうことがねすごい言いたいです。はい、なんか私自身も連戦負けてね、負けの連戦が続いて弱い、なんて弱いんだ、息を吐くように負けるみたいな風に思ってたんですけれども、冷静に考えたら普通に人がいない、普通に人がいなかったなっていう風に思います。でこちら対戦表なんですけれども、まあちょっと言い訳はできん、ソフトバンクとロッテに死ぬほど負けてるんでね、しこたま負けてるんでちょっと何も言えないですけれども、よそのね3チームとは五分でやってるんですね。日本ハムには1ゲーム負けてます。楽天は1ゲーム勝ち越してます。オリックスとは引き分けでやっております。ですのでなんかそんなにね今後西武ライオンズに負けたからこの球団終わりだよみたいな雰囲気には、ね、ならないでほしい。うちらも頑張ってね勝ち越せないわけではないとは思いますので、厳しいのは厳しいけれども、まあ、気を取り直してね、改めて我々はそんなに弱くないという気持ちで今週1週間戦っていきたいなというふうに思いました。まあね、ちょっとこの動画をね、どれぐらいの人が見てくれるかわかりませんけれども、こんなにやばい状況ですよっていうのをね、知ってもらいたいなと思って、ベルーナドームに行く前に動画を撮ってみました。はい。まあ、よそのチームもね、
日ハムでも水野選手が怪我してしまったりとか故障者相次いでますけれども、西武に限らずね、これから夏場厳しいシーズンになっていきますが、怪我人がね出ないように祈っております。それではこれからベルーナドームに行ってこようと思います。今週も1週間頑張りましょう。また次の動画でお会いしましょう。またね。